こんにちは。パチスロ極め道第165局、16時から生放送スタートしたいと思います。ありがとうございます。ガンツではないです。まあ北斗です。はい、この番組は私ノムロックがこれと決めた機種をとことん極めていきたいなという、そんな、自己満足系生放送となっております。本日お邪魔しているホールはパラッツォ三里中央店様でですね、まあ、165回やってるんですけど、まあ、95% ぐらいパチスロやってるんですよこの番組。ただすごく久しぶりに今日はパチンコを打たせていただけるということで、若干いつもよりテンションがおかしくなるかもしれませんけれども、吉宗の悪夢があって言うな。本日のパラッツォ三里中央店様で、極めていきたい実戦候補機種がですね、まあ、北斗拳7、パチンコガンツ、あとは新北斗無双219バージョンと、まあ、このお店のメインコーナーだったんですけど、まあ、今回は北斗7で、そう、アメちゃん鍋ではちょっと喉があれですね、失礼します。7はいいっていいよね。まあね、なかなか非常に尖ったスペックなので、僕も今日初打ちでちょっと打つのが不安だったんですけど、まあ、打ってみたらやっぱり完成度は高いなということで、まあ、今日はこの北斗7を、まあ、時間の許す限り極めていきたいなと。龍拳だ、やべえ、いやー、これきついわ。頼む、トキ頼むよ。なんか来い、なんか赤、ない、あ、よかった、ストーからの、うわー、ボタンは、うわー、セリフ、セリフない、ない。お願いします。オープンね。誰だ。危ねえ、マジで。さあ。これにてトッキーを撃破です。来た、あ、違う、ユダはダメ、教師、あー、断固総裁権、マジかよ、キバ倒せなかった、キャラクターモードだとさ、必殺技アイコンとか来ないからさ、あれも見たいんだよね。ユダは倒してたんです。ユダは通常時の、さっきもユダリーチで当たったからさ、これでほぼ最一番出てたとこまで戻る。さすがに無理だわ。はい、決勝戦。ラスト。まさかの牙。キーバー、あれ、
出た出たよ。あ、何これかっこいい、かっこいいだけ、かっこいいだけ。あ、やったあれで勝つか。これラオウ倒してないんでしょ。これ騎馬一族倒せるでしょ。ユダとかやめて。はい、さすがに大丈夫。ボタンもない。いやー、マジすげー連チャンする。こっちできればこっち。やめろ。あ、やばい、マジかよまたユダか。倒せねえ。今来た方々のために今日極めポイントとして敵を全員倒すっていうのをやろうとしてます。なんでレイを選んでいたら騎馬親父と騎馬一族がまだ倒してない敵なんで、それを倒したいんですけど。分数は数字が多い方がいい。で、あとは1、5奇数ですね。3、7は確定。これはやばいです。ラオウ、ラオウ、ユダ、ユダかな。落ちるときはだいたいこんな感じで、大してチャンスアップもなくて、だいたい強いキャラが出てくる。超白霊出たけど 20-30% ぐらい。もう本当は最後の黒で誰が出てくるかだけっすね。あと決勝士出す。まあ十分連チャンしたからな。レイには頑張ってもらう。ラオウでしょ。同じキャラ4回連続は確定なんで、それを避けてこういう並びになることが多いですね。ニーチは勝ちか負けしかないです。セリフもない。さすがに無理。いや、リーチ成立した時点でもう何らかの当たりが確定です。確変中はね。はい、時短中はリーチ、ワンパンゾーンは外れもあるけど。はい、ということで、まあ、22時までねちょっと引っ張りましたけど、出玉が14000発なので48.5K かなぐらいのプラスになりました。まあ、今日北斗セブン初打ちでしたけど、朝1から16時までは放送前にある程度打てたので、いろいろ演出も分かってからの極め度だったので、今日極めポイントとして何がいいかなと考えたんですが、まあ、バトルがやはり特徴的な台なので敵として出てくるキャラクターを全員倒してやろうと思いましたが、半分も倒せてないか。やっぱ偏りますね。結構勝ちやすい敵がジャギーとか何回も倒しちゃうみたいなのがあるのでね。まあ、ただ打ってて悪くないその極め方の一つではあったかなと思うので、まあ、次打つときどうしようかっていうのはありますけど、
あとキリン柄を5回ぐらい見たいなって思ってましたが、